見事な技にござった。貴殿の心、刃を通じて垣間見。太閤秀吉様には本田忠勝殿と並び称され、西国無双と祭り上げられたものの、心は乾くばかり。銀千代がこと、死ぬまで悲惨。橘の義、他ならぬ銀千代に教わったのだ。心を殺し、太閤様への義を貫くのみ。